何日大丈夫ですか？制限解除。下高井戸行きです。途中の駅でお降りのお客様は中ほど2カ所のドアよりお降りください。まもなく西大師側です。お降りは中野ドアからお願いしております。最寄り駅です。出口は中ほど2カ所のドアです。お降り際の IC カードのタッチは必要ございません。出口は中ほど2カ所のドアです。お降りは中野ドアからお願いしております。まもなく世田谷です。まもなく上町です。お降りの際は足元にご注意ください。この電車は下高井戸行きです。途中の駅でお降りのお客様は中ほど2カ所のドアよりお降りください。お客様に安全車両をお願いします。まもなく宮の坂です。ミラーよし、点灯よし、起動進行。
様にお願いいたします。お降りになります駅お近くになりましたら、どうぞお出発をお願いいたします。スマートフォンやゲーム、音楽などお楽しみ中のお客様、お降り遅れなどございませんよう、どうぞ十分ご注意ください。